珍しいんですけれどもね、僕が一番最初に出させていただいた歌を歌います。と言いますのが、川口先生と出会いましたのがもう約20年前近くになるんですよ。本当に、その時に川口先生と出会って、僕がこの歌の世界に入っていくにあたって、この厳しい歌の世界で頑張っていけよっていう先生の気持ちを込めていただいて、この明日に咲く花という歌をいただいたんですけれども、実はその前に僕が神戸の垂水の出身なんですね。神戸の垂水には世界一の吊り橋、明石海峡大橋というのがかかっておりまして、その歌を、その橋をテーマに、歌を作っていただきまして、それが僕の最初に吹き込ませていただいた、デビュー曲といいますか、記念曲といいますか、最初に、歌手として歌わさせていただいた歌があるんです。その明石海峡大橋をテーマにしました夢見橋という歌、カラオケにも入っております。ぜひ覚えてやってください。よろしくお願いいたします。
最後、どうしよう。